はい、ゆかです。今回はですね、キャンバーっていう、ツールを使ってサムネイル画像とかアイキャッチ画像を作る方法をお伝えしたいんですけども、キャンバーって基本的にパソコンで使っている方多いと思うんですよね。でちなみに今キャンバーがちょっとよくわかんないよっていう方は概要欄に URL を載せてますので、ぜひそちらを先にご覧になってですね、ちょっとキャンバーって何か見ていただければと思います。でそのキャンバーなんですけども、ものすごく簡単に画像編集とかねができるツールなんですけど、これって携帯でもね使えるツールになってまして、簡単にですね画像の上に文字とか入れることができるの でサムネイルとかでね画像にちょっと文字があるとすごく印象が違うので、そういったのをね一番ちょっと簡単なやり方で、でもちょっとおしゃれだなっていうサムネイルとかアイキャッチできるよっていうのをね今からお伝えしたいなと思います。でちなみにですね、今回作るのがこちらの画像なんですけども、こんな感じでちょっとね画像にフィルターがかかったみたいな画像ってよく見ませんか？でちょっとこういう風にフィルターがかかっているとなんかこう文字も見やすいし、なんかおしゃれな感じがするので、このフィルターのかかった感じで作るやり方っていうのをねお伝えします。今からお伝えするのは携帯ですごく簡単にできるやり方なので、ぜひともねチャレンジしていただきたいなと思います。ちなみにこのフィルターないバージョンっていうのはねこんな感じなんですよね。画像の上にもう直接乗っかっている感じと、ちょっとフィルターがあるってなると、フィルターがある方がなんかちょっとねおしゃれな感じがしませんかっていうので、ちょっとその画像の作り方っていうのをお伝えしたいと思います。じゃあ早速ですね、キャンバーの画面に移りたいと思います。はい、ではですね早速キャンバーを使っていくんですけども、キャンバーはこの右下にあるこのアプリマークなんですが、もしこれインストールされてない方はアプリからまず先にインストールをされてください。インストールするとこのキャンバー出てきますので、これを押しますね。でこういった感じで画面がトップ画面開くんですけども、これちょっとまたパソコンの感じとはまた変わってきます。でこれは携帯バージョンですね。でちなみに今ですねこれ私アカウントとか登録しているのでこんな感じで出ているんですけども、登録されてない方はまず登録してくださいっていうことが出ると思いますので、一通りですね登録してください。キャンバーちなみに登録しても無料で使えます。大丈夫です。アカウント登録だけ先にですねしていただきたいなと思います。でまずですね作りたいものが、今回ここの検索枠にサムネイルと入れます。でサムネイルって入れて検索を押しますね。するとこういった感じでサムネイルいろいろ出てくるんですけども、今回は画像と文字っていうシンプルなものだったので、画像と文字の中でシンプルな作りのもので、ここに無料って書いてあるやつは基本的に無料で使うことができます。で無料って書かれてないのは有料なので購入すれば使えます。もし自分がね無料版で使えるものがなかったら購入されてもいいかなと思います。多分そんなに高くないんじゃないかなとは思うんですけど、でも私基本的に無料で十分使えております。でこの中から好きな画像を何か選んでいくんですけど、まあとりあえずこれを選んでみたいと思います。でここからですね、まず背景の画像を変えたいので背景の画像を変えます。背景の画像を押すと下にですねカメラロールって言っていろいろ画像が出てきます。自分の写真の、フォルダがちょっと今バッと出てくるんですけど、この中ではなくてまずここの2番目の画像を選んでください。するとこういった感じで無料の画像がたくさんずらずらと出てきます。この検索窓に入れて何か好きな画像のキーワード入れてもらっても見つかるし、まあ、先ほどみたいにスクロールしながら見つけてもらってもいいかと思います。でこの中もですねやっぱ無料と有料があるので無料のものを選んでください。で今回ちょっとフィルターをかけたいのでちょっと明るめの画像を選んでいきます。ちょっと分かりやすい画像ですね選びたいと思います。この猫ちゃんでいきたいと思います。こんな感じですね。今この画像だとちょっと文字が全く分かんない状態ですね。多分文字の色とかも関係するんですけど、でこれにちょっとフィルターをかけるとすごく見やすくなっていくのでそれをやりたいと思います。で次にですね入れたいものがこの右下のプラスを押します。そうするとここにテキストとかいろいろ出てくるんですけど、この中の図形を選んでください。で図形の中のあと検索窓に四角と入れます。で検索すると四角がいっぱい出てくるんですね。でこれの中のこの真っ白白の四角を選んでください。で
まずはこれのですね、色を決めたいです。色をですね、左側のあのこの鉛筆マークの方を押します。すると色が変えれるので、基本的に私は白を使うことが多いです。まあ、分かりやすいように今回ちょっと黄色で使っていきたいと思います。で、選んだらですね、完了を押すと、今の状態だと、四角も小さいし、色も濃いっていう状態ですよね。まず四角をですね、大きく指でね、ぎゅーっと押す、長押ししていると、こう、横広とか広げれるので、長押ししながらこんな感じで広げます。で、今、真っ黄色になっちゃいましたので、この真ん中のバーがあるので、まあ、バーをで薄い、色を薄めていきます。で、こんな感じで薄まりました。すると、あの文字が、文字の上に乗っかっちゃっているので、この順番を変えたいんですね。で、次にやるのは、この右上の三角、点々点という3つのボタンがあるので、これを押します。すると、ここが変わるんですね。それの右側の方を押す。これで、これ星が今ね、表に出てきているんですね。星がちょっとずつ。で、最後、文字。こんな感じで、全面に文字が出てきました。っていう感じで、まあ、簡単にね、フィルターかけることができました。で、こんな感じで、あとは文字を、自分の好きな文字を入れ替えてもらって、これだったら、テストとかね、入れてもらう。で、これも指で長押ししながら文字の位置とか変えれます。で、この星が、まあ、必要なければ、あの右への削除とかで消してもらってもいいんですけど、まあ、初めからですね、文字のみの、 あのテンプレートを選ばれたらいいかと思います。こういう装飾がいらない場合はですね、これは装飾ありのものを選んでいるので、私はこのまま装飾ありでちょっと使ってみたいなと思ったので、これでいきました。っていう感じで、これ、文字入れ替えて、文字の色はここに、文字を選ぶと文字の色をですね、変えれる、ここの色が出てくるので、ここから好きな色に変えられます。で、ここのレインボーのマークを押すと、今のね、レインボーのマークを押すと、もっと濃ゆい文字が出てきます。こんな感じで真っ赤っかとかですね。ここに、この下はなんかちょっとね、あのテープレートに合わせた淡い色なのかな、デフォルトで出てくるんですけど、そういうのじゃなくて、はっきりした色がいいよって言ったら、この レインボーのところを押してください。すると、まあ、自分で自由自在に色は選んでいただけるかなと思います。っていう感じでですね、画像が出来上がりましたら、あとまたですね、ここの左上に完了ってありますので、完了を押してあげると、あとは、ここのですね、ダウンロードボタンがあるので、あとダウンロードを押すと、マジックを起こしていますって言って出てるんですね。これで、今画像の認識をしている状態ですね。これが終わるとダウンロードができるので、あとはカメラロールにも保存されちゃったので、カメラロールの自分のカメラのフォルダに保存っていう形になっております。あとね、この右側押すとダウンロード以外、いろんなところにシェアすることができます。画像として保存、名前をつけて保存とかいろいろ保存の仕方も変えられますので、まあ、基本的に私はその左側のダウンロードボタンの方を押しますけど、まあ、細かく設定したいよっていう時は右の方を押してダウンロードしてあげてください。ということで、今回はですね、携帯キャンバーで簡単に、サムネイル、アイキャッチ画像を作ろうっていうことでお伝えしました。まあ、こんな感じでフィルターかけるとちょっとおしゃれなのでやってみてください。では以上です。ありがとうございました。